というんであれば、そういうこともしっかりと法律で、今度はもし同じように事故が起こった時に、九州電力さん、本当に自分たちの命を懸けてその場に踏みとどまって、周りに間違えても放射能を漏らす、そういうことはないんですか。もし本当にそういう恐れがあるんだったら、多分現場の人たち一番分かってると思います。今ぜひ、もし本当に、そういうふうにね、自分たちがそういう覚悟がない、保証が持てないんだったら、決して動かしちゃいけません。そうですよね、皆さん。誰もその人たちに犠牲になってほしいと思ってないですよ。ここを歩いてる方だって、多分福島出身の方、あるいは九州出身の方もたくさんいると思います。そういう人たちは本当に心配でしょうがない。そうですよね、皆さん。そういう人たちが決して、わざわざ、そういう人たちを、ね、犠牲にして、あるいは自分たちは核のゴミを背負いたくない、引き受けたくないにもかかわらず、福島だ、九州だ、あるいはこれから生まれてくる未来の子どもたち、孫たちに平気で押し付けてしまう、そういうことを、そんなことをやろうとしてる人なんていうのは、多分ここ歩いてる方一人もいないと思います。他のね、自分たちさえ良ければいいや、今さえ良ければいいや、そんなことを思ってる人は誰もいない。もう原発は少なくともそうして、そういう核のゴミ、そういうものをね含めたら、とてもじゃないけども採算に合わない、そういうことがね、もうはっきりしてるわけです。だからこそ皆さん、ぜひね、九州電力、東京支社、本当にもし、そうじゃないんだよ、私たちは本当に責任持てるんだよと、いうことが言える人がいるんだったら降りてください、降りてきてください。どうぞ私たちの目の前でもう何回も何回も再三申し上げてるわけですから、どうぞ堂々と私がしっかりと責任持てます。決して皆さんにご迷惑かけませんよ、私たちは逃げませんよ、そういうことが本当に言えるんだったら、どうぞ言ってきてください、個人名で言ってきてください。それで本当もしできないんであれば、本当にそれを、もう本当に、子どもたち、孫たちに、そういうことを押し付けることはもうしないでほしいと思います。以上です。すいません。ありがとうございました。締めです。今日の九州電力東京支社前、街頭宣伝というか、こういう活動を行ってきましたが、本日、集団的自衛権の反対ということで、官邸前、国会周辺前に多くの人々が集まっております。まあ、集団的自衛権賛成の方も、まあ、3割から4割ぐらいいると思いますが、一言言っておきましょう。中国とアメリカは、ただいまリムパックでハワイ沖で仲良く軍事演習中です。中国脅威といってアメリカが守ってくれる保証はありません。何もない。仲良く中国とアメリカ軍事演習しちゃってます。ハワイ沖リムパックで合同演習中です。しかもまあ新右翼の皆さんがヤルタ・ポツダム体制打倒ということの根拠にしていることがあります。聞いてみるとかなり真っ当な話なんですが、国連憲章には旧敵国事項というのがあります。そうだ。第二次世界大戦で連合国と戦った国はいまだに敵国の扱いなんです。アメリカと中国は、そして国連の常任理事国というのは戦勝国クラブです。要するに仮に集団的自衛権でアメリカの機嫌を取ったとしても、中国とアメリカが仲良く軍事演習してしまう世の中、そしてアメリカが国債を中国が大量に買い付けて日本を抜いて1位になっている現状、そして国連の旧敵国事項、すなわちいまだに日本はポツダム宣言とヤルタ体制というのを認めていない限りは敵国の扱いなんです。そうだ。その国が連合国側の国と軍事衝突を落としたら、戦後の東
境裁判から始まるヤルタ・ポツダム体制というのを認めてないということになって無条件攻撃の対象なんです。そうだ、福田崎だ。国連憲章上はですよ。ということは日米安保と国連憲章はどっちが上なのかということを踏まえた上で議論しなきゃならないことを意図的にマスコミの政府を無視してます。そうだ。要するに日本が中国と揉めた時に国連憲章上の旧敵国事項を厳密に解釈すればアメリカは日本を攻撃しなきゃならないんです。そうだ。冷戦下でこのことは捨てられてきましたけど、国連憲章を読めばそうなってるんです。旧敵国事項ということがいまだに生きてるんです。そしてこれの核がない限り残念なことに日本の国連常任理事国維持はありません。絶対ない。そしてもう一つ、これを破棄しない限り、破棄できるような状況にならない限り日米安保もなくならないんです。皮肉なことにそうだ。守るためにアメリカ軍いてくれるんじゃないんですよ。そうだよ。監視のためです。そうだ。思いやり予算は形を変えた戦時賠償を永久的に取り続けるためのシステムです。そうだ。なんか私どちらかといえば左っぽいと言われるんですが、なんか新右翼の皆さんをリクルートする演説をしてるちょっと右翼っぽくなっちゃいましたけど、まさにそのことを妥協することが安倍ちゃん戦場レジームのあれでしょう。そうだ。ね、勉強しろ、勉強。国連憲章の敵国事項がある限り、アメリカの属国ですよ。第二次大戦、そういう意味じゃ終わってないんです。そういう状態での集団自衛権行使というのは結局アメリカの下請け、要するにアメリカの皆さんが兵隊の皆さんが血を流さないために日本の自衛官の皆さんを下請けに出すということなんです。バシだそして命をもって賠償を取る。第二次世界大戦東西冷戦下のもと西側諸国は日本に賠償を取ってませんよね、基本的に。そう。それをいまだに片付けさせられている状態なんです。そのためにお金だけじゃなくて命も出せというのが集団的自衛権の本質です。戦後レジームの解体と言ってる安倍総理、全然アメリカの世界戦略に組み込まれてるだけじゃないですか。そうだよ。なんか私右翼みたいになっちゃいましたけどね。もう使いっ走りだよ。使いっ走りですよ。日本の、自衛隊の方とか、そして自衛隊の方の市街が少ないようになれば徴兵制とか来るわけです。これは原発にしろ何にしろ未来へ子どもたちへツケを残すということなんです。皆さんまだ間に合います。反対の声を上げてください。今日関係ない国会前周辺等では皆さんが集まってこういう行動が行われてます。反対にすでに集まっていると思われます。興味を持ってください。国の未来です。原発も集団的自衛権もこの国の未来です。そうだ。以上です。みんなで行こう。明日閣議決定ですので、それを阻止するためには多くの人の抗議の声、そういったものが必要です。よろしくお願いします。そうだ。国会に行きましょう。